今日海遊館で行われたのはフォトウェディング。新型コロナの影響で結婚式を開くことが避けられる中、海遊館とホテルが共同で企画、今日初めての挙式が開かれました。開演前の水槽をバックにプロのカメラマンが撮影。コロナ禍で諦めた結婚式でも、何か記念になることがしたかったというお二人です。このご時世なので、まあ、そのお互い医療従事者っていうところもあってフォトウェディングをにしたんですけど、ね、好きなジンベエザメと一緒に撮影できてよかったです。ご視聴ありがとうございましたケロ。